の言うことが聞けないんだよね。自分の言うことだけ聞いて。ここで、こっち。ここの方がいいって。そこだとね、手が届かない。
だよあんたは。何よ。怖いね。怖いすごい怖い。システリーをしてるの。システリー。全部噛みつかれちゃうんでしょ。態度が悪いね、あんたね。態度が悪い。なんだっていうのよ、本当に。なんなの、あんたは。ねえ、なんでそうやるの？ねえ、じゃあ。でもやってあげないよ。やってあげないよ。じゃあ。やらないよ。なんでそれやるの？やってもらいたいの？どうするの？なんだって言ってんの？やらない。わがままでわからないんだから。あんた猫なんだからさ。
ないしな。寝ない。終わり。終わりましょう。こういうことやってもダメだね、あんたね。やっぱり猫だから。はい。よいしょ。ほれほれ。ピンタップしてあげたいくらいでピンピンと。